キャラメルです。ねえ、おもしろさん。ということでね、とうとうね、私、キャラメルが Xbox マルチデビューということで、記念すべき第1回目じゃないな、俺は。まあ、Xbox 1回目かな。投稿がね。まあ、ドミネーションやっていきますか。ね。難しいのよ、本当に。何があって、コントローラーがね、慣れないっていうのと、無線コントローラーなんだけど、あのね、ちょっとね、反応が遅いのね、やっぱり。ボタンを押して、0.、ね、何秒か知らんけども、ね、遅いのね。いきなりね、この、始まっちゃったけども、ええかしら。という状況。ほら、あれもう見てるとわかんないかもしんないけど、なんていうの、もうとっくに押してんだよね、ボタン押してんだけどね、反応が良くない。あっというよりうまいね。てかここでみんな集まないで、邪魔くさいわよ。ボン、ハッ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 、ダボキュー、初めてのダボキューだよ。ちょっと待って、すごいね、敵のあれが。まずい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 、おー、いじめやないのこれ。さあ、コントローラー慣れへんぞ、まだここやろ。あら、どうも。あし、うまいね、すごいね。私が下手なのかうまいのか、わかね、敵がうまいのかわかんないんだけど、とりあえず厳しいのは確かだよね。こっちかな。オッケー、うまいな、前の人。一緒についていこう。ちょっと待って、やばいのが置いてある。あーあーし、まずった。よいしょ。なんちゅうとこにこんなもん置くんや。くそー、セント君怖えー。怖いべ、怖いべ、怖いべ。ちょっと、ちょっと。まずいね。相当足引っ張ってるよね、これ。何の武器あれ、超強い、一発で死ぬね。ちょっと待てよ。はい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 、いつもの感じが全然出てこないな。なんだろうな、やっぱりあれがちゃうからかな、コントローラーがね。あー、こっちの方が全然先に打ってんだけどね。やっぱ有線のコントローラーいいって言いますからね、欲しいですよ本当に。ケーズ電機とかゲオ行ったんだけどね、売ってなかったのよ本当に。品ぞれ悪すぎでしょっていうね。はい、たまらんね。まだこれしか持ってないのよ私。ほいや、セーブ。よし、行こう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 。関係ない関係ない、ツッコミはなんとかなるさ。なるほどだ、なるほどね、なるほどねっていうね。あ、変なとこぶっつけちゃった。こんなミス恥ずかしい。ここやろ、ほら。あ、いい武器落ちてる、ちょっと欲しいな、 E90。ウィップツむずいね、難しいですね、やっぱり。なんていうのか、よし、ちょっと間違えた、ちょっと違うよ、あなたたちも行って、私ここにいますから。よし、まあ引っ張らないようにしなきゃいけない。いやー、まあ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 、ちょっと
難しいわ、本当に。よいしょ。うわー、強し、敵強し。うへー、味方のか。めっちゃ強い。あかん、何が起きとるのここ。空爆が半端やないね。あし、誰ともリロード、リロード二人してリロード。おっと、なかなか。でもうん、なんかね、途中参戦で2位だね、やった。おっ、振り向くのも遅いんだな、なんだか。いいよ、ビビー取ってるし、なんか、あ、あれ、取れるんちゃう、なんかな、これ。あれ、あれ、なくなってる、取られた。まあいいか、まあいいか、別にね、そんなどうやって並んでも。どこかな、おっと、おっと、うまい、うまいね。よし、うっそ、うわあ、くそ、くそ、くそ、激しいぜ。うえうえ、ナイフが出ないんだ。まだナイフの位置が分かんないから。あ、そうだった、ちょっとー、なんとも言えませんね。ラララランデブーボーン。え、まあそうなるよね、入りますよね、入ります、入ります、入らしてもらいます。よいしょ、基本的なことは一緒だからあれだと思いますけどね。よし、あっ、あういうい、おい、お仕置きよ、お仕置きよ。よし、あのね、なんて言うんだろう、PS3 でいうコントローラーが丸の位置が×になってるのね。で、×の位置が丸になってるから間違えちゃうんだよね。わかるかな？あっ、敗北や。語ってたら敗北負けちゃいましたね。あー、UMP いいな。この色にしたいな。お見事、お見事、お見事。はい、うわ、すごいですね、足引っ張りました。27キル35です。はい、まあでもね、まあこれがスタートということで、ここからどんどんやっていきますよということでね、まあ温かく XBOX 進出をね、見守っていただきたい。まあこんな感じで終わりたいと思います。ではね、ご視聴ありがとうございました。キャラメルでした。